夢ラジオ第777回、今日は平成29年9月21日木曜日、時刻は午後1時、5番のマーケットは開いていますが、まあ前場で取引をして5番もこの調子だと引けにかけての取引になりそうだということで、1時台は夢ラジオの放送、マーケットと夢ラジオで大忙しですね。今日は日経平均は150円ほど上がっていて2万円超えました。2万400円ぐらい、日経平均がこのまま2万1000円に行くかどうか不明ですね。読めればいいんですけどね。さて、777回目の夢ラジオ、ラッキーセブン、ラッキーセブンにふさわしく哲学の話、カントの判断力批判、イマニュエル・カントの判断力批判を取り上げます。カントについては夢ラジオで2回目の放送、以前は純粋理性批判取り上げましたね。カントの批判については純粋理性批判、実践理性批判、判断力批判、今回は3つ目の判断力批判、Kritik der Urteilskraft、 Kritik der Urteilskraft 取り上げます。じゃあ2個目の実践理性批判は、実践理性批判についてはもう少し時間をかけてから。判断力批判、クリティック、批判というのは批判するというね、その意味と、もう一個、論評するとか、そのことについて論じるという意味があって、もちろん今回の判断力批判も判断力を批判した本ではなく、判断力について論じた書です。判断力のことを論じます。カント先生が言ったわけです、1790年。ですから、まあカントにとっても晩年の、晩年と言っていいでしょう、著作となります。純粋理性批判は自然概念を扱い、実践理性批判は自由概念を扱いました。自然概念を扱う純粋理性批判、五性の働きがテーマ、自由概念を扱う実践理性批判、自由概念を扱う理性がテーマ、そして今回の判断力批判というのは五性、理性の真ん中にあるとでも言うべき、フェアシュタント、五性、フェアヌフト、理性の間にある判断力を与えるスクラフト、これを取り上げた書。判断力といっても、まあ理を判断する力、こう考えていいと思います。理を判断する力、すなわちカントの判断力批判を与えるスクラフト、これは美を判断する力のことであり、ですから今回取り上げている判断力批判は美学論、カントの第三批判書、判断力批判は美学書、美学論なんですよ。
大学院の頃、美学を専攻し、言語学と美学を同時並行で研究してましたが、この判断力批判にも私大きく影響を受けました。というより心揺さぶられましたね。懐かしいですよ。さて、この判断力批判、美を判断する力ってどういうもの、そもそも美って何、こういう問いに対して答えようとしたものです。そしてこの美とは何かを考えるとき、特にこのカントの判断力批判以降、合目的性という言葉がキーワードとなります。合目的性、その合目的性、ドイツ語ではツベックメイスヒカイテと言います。ツベックメイスヒカイテですから、大学院またはドイツ文学の研究者になるって人ならこの単語は知っておきましょう。ツベックメイスヒカイテ、合目的性、つまり18世紀の観念論、ドイツ観念論から現在に至るまでずっと連綿と使われてきた言葉。その講師はカントの判断力批判にあります。合目的性、まあ分かりやすく言うと、目的にかなってるかどうか、そして目的にかなってればいいと、目的にかなってればよくない、まあ分かりやすくそう思っておいていいと思います。そして理性とか語性とか、そういう観点で合目的性を測るとき、理性とか語性とかの観点で合目的性を測るとき、それを客観的合目的性と言い、そして今回判断力批判取り上げていますが、好きとか嫌い、あるいは快とか不快、そういう観点で合目的性を考えるとき、それを主観的合目的性、カントはこの2つを区別していますね。主観的合目的性と客観的合目的性。そして美に関するものは主観的合目的性の方ですよ。つまりこうです。カントはこの判断力批判の最初でこう言うんですね。美とは主観的なものですよと、美とは主観的なものですよと、そしてここで終わってしまえばですね、ああそうですか、主観的なものですか、じゃあ人に押し付けることもできないし、普遍的な美の規則みたいなものも立てることはできないし、客観的に美とはこうこうだと論じることもできませんね、これで終わりになっちゃいますね。ところがカントはもう一歩進めて、主観的なものではあるが、美はね、美は主観的なものであり客観的なものじゃないんですが、その美について論じることはできます。それを論じてみましょう。美についての客観的な規則だの、普遍的な考え方だの、そういうものは打ち立てられないにしても、美を、主観的なものである美を論じることはできます。それをやってみましょう。美はまず無関心な心の状態でなきゃいけないと。つまり何か関心を持った状態でね、その美を見つめては、いいとか悪いとか思っても、それはその対象によって生じたものではなくて、対象とは直接関係のないとある関心事によって
てそれがいいとか悪いとか、例えばです、1000万円の札束、レンガぐらいですね、おお美しいねと言った場合、全く無関心じゃないじゃないですか。もうその1000万円でこれしようあれしようが一瞬思っもう駆け巡りますね。そういう時、それは無関心を持ってその紙の束を見ていないので、そんなものはね、美の意識じゃないと。もっと紙の束というね、無関心な状態で見たら、あのレンガぐらいの紙の集まりを美しいと思うかどうかは微妙です。思う人もいるかもしれませんが、何の役にも立たないね、どこ行っても通用しない紙の束をレンガの厚さぐらいにまとめて、ほいって言って、おこの紙束は美しい、まずは美であることを思うときには無関心でなきゃいけないと。そしてもう一つ、美というのは自由でなきゃいけない、大事ですよ。美というのは自由でなきゃいけない。さっきは無関心ね、もう一つ自由でなきゃいけない。この自由というのは、まあちょっと難しい言い方をすると、概念に縛られてはいないって言って、さっきの無関心とちょっと重なりますが、概念に縛られてはいない。つまり例えばね、人間を暴君の圧政から解放しなきゃいけないと、民衆を暴君の圧政から解放しなきゃいけない、その解放のために絵を描くんだで絵を描きますね。でその描いた絵は、立ち上がる民衆とか走り始める女神とか旗を持つそういう人を描かれますね。でそれを美しいけれど、それを美しいと思うとき、暴君の圧政からの解放、その概念を持って美しいと言ってやしませんか。その時それは自由な美じゃない、概念に縛られた美なんですと。もうちょっと分かりやすく言うと、その絵は何か別なメッセージを達成するために描かれた絵なんです。もっと踏み込むと、その絵は絵そのものとして自立してはいない。ここですね、私が院生の頃心震わせたのは。つまり何かの概念、何かの理念のために描かれた絵は絵として自立しておらず、その理念だか概念だかに従属しているしもべではないかと。でね、カントはね、美とは無関心なものでなきゃいけず、そして自由なものでなきゃいけずってことは、概念に縛られてはいけない。さっきの、もちろんそんな絵もあっていいんですよ、あっていいんですよ。ドラクロワのフランスのあの三月革命ですか、あれを描いた絵、それあっていいんですけど、それは美とは呼べんなってことですよ。カント美学によればそういう絵もあっていいんだけど、もちろん何かの目的に奉仕するような絵画、まあ社会主義リアリズムが典型ですが、あのようなものは抱きすべきものとカント美学によってはなります。私も今そう思います。美であるためには無関心と、もう一つ自由と、そしてもう一つ合目的性、さっき一番最初にお話しましたツベックメイシヒカイと、合目的性、目的に合ってなきゃいけないと。その合目的性には主観的と客観的と二つ分けたとお話しましたが、美は主観的合目的性でしたね。
そこに合致するものでなきゃいけないと。そしてカントはこの判断力批判においてね、その美をやっぱカントらしくいろいろかいくぶんして論じてるんですね。性質とか分量とか関係とか様態とか、ものすごくやっぱりこういう細かくかいくぶんしていくからカントの著作らしく長くなりますね。そしてさっきのね、合目的性というその言葉をもっと進めてですよ、合目的性すなわち目的に合っていること、目的に合っていること、これが良い状態なんですが、あるいは理想と呼んでもいいんですが、その理想的な合目的性の最も良い例が人間ですよとこう言うんですよ。その合目的性の最も良い例が人間です。なぜならば人間は目的を自分の中に持っている。つまり人間は自分の中にその目的がある。ここに誰かがいるのは、ここに私がいるのは何かの他の目的のためじゃない、自分のためにここにいる。しかも人間はその目的を自分で規定できる。人間はその目的を自分で規定もできる。だから合目的性ツベックメシヒカイテという観点に立った場合、人間こそ理想です。以前カントの純粋理性批判をお話しした時、このカントの純粋理性批判を突き詰めていったら、人間と神の立場が逆転しますね、無神論に行き着きませんか、なんて言ってましたが、この判断力批判に至ってもろにそうなってる。つまりこの判断力批判はね、誤解を恐れずにズバッと言うと、この判断力批判っていうのは人間への称賛なんですよ。人間こそ合目的性ツベックメシヒカイテという観点から見た場合、この世で一番のものだよ。ここから要するにちょうど同時代のフランス革命、そしてその後19世紀のなんとか革命、カント革命ありますね、ああいうのが出てき、そこにカント哲学が及ぼした影響は大きい。純粋理性批判、実践理性批判、そして今回の判断力批判を含め、このカント哲学がいわゆる何々革命に及ぼした影響は大きい。なぜならば人間を称賛し、神と人間の位置を逆転させたんだから。しかも美学および芸術論という領域に限ってお話ししても、このカントが言った自由でなきゃいけない、概念や理念に縛られてはいけない、これはそれこそすぐ後のロマン派美学にもう直接継承されました。ロマン派美学、初期ロマン派という点で言うなら、シラー、フリドリヒ・シラー、そしてもう一人カール・フィリップ・モーリッツという人がいます。このシラーやモーリッツという、そういう人たちに受け継がれ、その後シュレーゲル兄弟、シェリングたちによってこのカント美学がこう受け継がれて、もちろんヘーゲル美学にも。というわけで、このねカント美学、つまり判断力批判は、ものすごくカントの同時代およびその後に影響を与えた美学論、このイメラジオでも力込めてお話しせざるを得ません。そして陰の時、
美学を専攻した私にとっても、まあこの書は人生を決められてしまったというんでしょうか、そういう書でもあります。目的を自分の中に持とう。概念や理念に従属してはダメだ。自分で立とう。目的を自分の中に持って自分で規定しよう。つまりこれは個の自立を言っている哲学であり、芸術論、美学論というテーマで言うなら、芸術の自立性、美の自立性、ここから始まったと言っていいでしょう。つまりカントの判断力批判からアウトノミーですね、ドイツ語で言うとアウトノミー、つまり自立性、芸術の自立性が始まったと。このカント美学を受けた後の美学者、文学者がどんな論展開をしたのか。そうそう、以前取り上げたシラーのカリアス書簡、この判断力批判という観点から見ればなるほどと思いになるでしょう。あのカリアス書簡もこのカントの判断力批判に追っているわけです。この判断力批判のすぐ後がカリアス書簡でしたね。大きな影響を与えたんですよ、この判断力批判は。そしてその後の19世紀のロマン派、ロマン派だけじゃない、象徴派、そして20世紀のアバンギャルドに至るまで、こう言っていいでしょう、20世紀のアバンギャルドに至るまで、この芸術の自立性は連綿と受け継がれていきます。その受け継がれ方、受け継がれる過程についてはこの夢ラジオで何回もの回に分け詳しくお話しましょう。美学および芸術論は実はワクワクするような人間の知性の過程たどることです。それをリスナーの皆さんと一緒にこの夢ラジオで展開していきましょう。777回目の夢ラジオ、今回はイマニュエル・カント著判断力批判取り上げました。秋の午後、窓から吹いてくる風は爽やかですね。マーケットどうなってるでしょうか。放送してる間になんかもうこういう銘柄が上がったり下がったりしてんじゃないかと